XR 会議2022にご参加いただきありがとうございます。 XR 会議2022はプラチナスポンサーパナソニック株式会社、株式会社シフトール、シンク&センス、株式会社ナイアンティック、日本マイクロソフト株式会社、ソニー株式会社、ほかスポンサー各社の協賛で開催いたします。セッション開始まで今しばらくお待ちください。まもなく次のセッションが始まります。コメントは配信画面右のコメント欄からお寄せください。またスクリーンショットや SNS への投稿に関してはサイト上部の記載をご確認ください。お時間となりましたのでセッションを始めます。コメントは配信画面右のコメント欄からお寄せください。またスクリーンショットや SNS への投稿に関してはサイト上部の記載をご確認ください。それではどうぞ。皆さんこんにちは。静岡県未来まちづくり室の杉本です。今日は静岡県が進めるバーチャル静岡構想についてご説明します。まずは皆さんにですね、トトロのお腹にしがみついたサツキとメイの気分になってですね、バーチャル静岡を体験いただきたいと思います。今見ていただいているものがバーチャル静岡の天群データの生データをですね、 3D 化したものです。動画のように見えますが、これはですね、一点一点にですね、位置情報を持った膨大な点の集まりになっています。今高圧線なんかもですね、見えたと思いますが、空からですね、地上に向けてレーザー光を照射して地形を測量したデータになっています。今見ていただいているのは NHK の大河ドラマ鎌倉殿の13人のですね、舞台にもなりました伊豆の国市上空からですね、世界文化遺産の韮山反射炉に降りていくというようなですね、イメージで作っております。静岡県はですね、このように3次元の天群データで静岡県全域を取得してオープンデータ化していこうと、これを総称してですね、バーチャル静岡構想ということで取り組みを進めております。データの取得方法ですけれど、主にですね、左側の LP というセスナが映っていると思うんですけど、上空2000メートルからですね、1秒間に200万発の赤色のレーザー光をですね、地上に向けて照射することによって、
1平方メートルあたり16点以上のですねデータが取得できています。真ん中はですね海岸とか河川の中をですね今度は緑色のレーザー光を照射することによってですね水面で跳ね返らずにですね水中の中の地形が取れるということで1平方メートルあたり1点以上のデータを取れています。右側ですね MMS モービルマッピングシステムといいまして車の上からですねレーザー光を照射することによって道路を中心に1平方メートルあたり400点以上の高密度なデータが取得できます。静岡県は令和元年2019年度からですね令和3年度にかけてですね3カ年で約17億円の予算を使って県土の約 86% 人口カバー率でいくと 100% になるんですけれどほぼ県下全域のですね天群データを取得しています。天群データ自体はですね緯度経度標高等々をですね間膜切りでずっとですねこう羅列された膨大な点の集まりになっているんですけれどデータ容量としてはですね静岡県全域で約30テラ弱というですね本当に膨大なビッグデータになります。このデータはですね G 空間情報センターというですねところから、メッシュの中にあるデータをですねメッシュごと、クリックするとダウンロードできるという仕組みで公開をしています。よくですね先ほどの動画を見てもですね、ブツブツしたりしているのであまり綺麗じゃないということでいや航空写真でもいいんじゃないっていうようなですねお話を質問を受けます、まあ、確かにそういう側面もあるんですけれど静岡県とするとやはり写真ではですね撮影できない地表面が取得できるというところが天群データのポイントかなと思っています。詳しくですねデータの取得を方法をもう一回ご説明したいなと思いますけどレーザーをですね地上に向けて照射をすると木や建物とかでですね跳ね返ってくるデータもあればですね葉っぱと葉っぱの間を突き抜けてですね地表面に届くデータもあります。後からそれをデータ処理することによって地表のデータに分けることができるんですね。で葉っぱの葉と葉っぱの間をですね抜けるというイメージですけどこれぐらい、まあ、光が通る隙間があればですね地表面に届くデータもあるということです。例えば浜松市天竜区にあります光明山遺跡という遺跡があるんですけどここをレーザースキャナーで撮ったデータをご覧いただきたいと思います。左側がですねオリジナルデータ木や建物あるデータですね。で右側が地表面だけに届いたデータをですね処理したグラウンドデータと言われるものでこうデータ処理をするときれいな前方後円墳があるというのが分かるんですね。で例えばですね、本当これ足高山というあたりになるんですけれど険しいですね山間地域のデータも取得できておりますのでなかなか人が行けないようなですね山間部についても地表面のデータがしっかり取れています。昨年のですね熱海の土石流災害の時もですねこの地表面のデータを使って過去の盛り土の状況やですねどれぐらいの土砂が流れていったかというものをですねこのデータを使って計測しています。こちらはですね伊豆半島ジオパークにある神社なんですけれどこれはですね溶岩流が流れてきた上に立っている神社なんですね。今木が生い茂っておりますけれどここのデータも後からこの木を処理することによって地表面のデータにすることができますので少しご覧いただきたいなと思います。こんな感じですね今あえて鳥居だけ残しておりますけれど溶岩のですね様子がよく分かるんじゃないかなと思います。で水中の地形も取得できているというお話をしましたけれどこれはですね伊東市の富戸というですね海岸になります。この富戸あたりはですね大室山がですね噴火をして溶岩流が相模湾に流れ込んだ地形になっております。今左側に見えているのが LP
赤色のレーザー光で1平方メートルあたり16点というもので取ったデータになりますけれど、これに加えてですね、水中の中を緑色のレーザー光を照射して取ったデータとですね、重ねていきたいと思います。そうするとですね、この溶岩流が流れて冷えて海の中で固まったですね、水中の中の地形の様子もですね、はっきり見ることができます。だいたい水深はですね、条件が良くて20メートル程度、平均すると10メートルぐらいですかねの、水深のデータまで取得できています。水の中ですので、濁っていたりとか白波が立つような場所のデータ取得というのはなかなか難しいんですけれど、条件が良ければこのようにくっきりとですね、水中の中の地形も取得できます。静岡県はこういった天群データをですね、いろいろなもの、さまざまなですね、用途にですね、使っていきたいと思っております。そしてこのバーチャル静岡のデータはですね、すべてオープンデータとして公開しておりますので、もちろん誰でも無料で、許諾もなくですね、商用も含めてご利用いただくことができます。バーチャル静岡のデータはですね、オープンデータにしたらですね、本当にいろいろな方々がですね、使ってくれておりますので、一部今からご紹介したいなと思います。今見ていただいているのは富士山のですね、地形だけ、表面だけのデータにしたものですね。ここまで細かくですね、くっきりと地表面だけにした富士山のデータっていうのは今までもなかったんじゃないかなと思いますけれど、山頂の噴火口や宝永火山のところだけではなくてですね、中腹とかですね、に広がる過去のですね、噴火口なんかもくっきりと見えています。こちらはですね、天群データをマインクラフトの中に読み込んだ事例ですね。こちらはクラスターというですね、 VR のワールドの中に富士山を取り組んでくれております。1分の1のバーチャル富士登山ができるということで、 YouTube でもちょっと話題になりまして、標高0メートルから3776メートルまでですね、約6時間ぐらいかけてですね、YouTube 実況しているというような、動画もあったりします。先ほど水中の中の地形も取れているというお話をしましたけど、その地形のデータを使ってですね、釣り床というですね、サービスにも利用されたりしています。水中地形が分かるとですね、くぼみとかですね、そういったところが普段は目に見えないところがですね、分かるので、どこに魚がいそうかというところが想像がつくので、そこにですね、狙って、ルアーを投げて魚が釣れたというようなですね、ものも投稿できるようになってまして、この投稿されたですね、写真を見て、初島へのこうなんですかね、釣り客を誘客したりというようなですね、ことにも使われていて、どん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 、活用の幅も広がっているんじゃないかなと思います。少し話題変わりますけれど、毎年この年の瀬になってくるとですね、流行語大賞みたいなのが発表されてきますけど、今年ですね、メタバースがですね、ノミネートされているんですね。メタバースいろんな解釈あるかと思うんですけれど、アバターを介して相互交流することが可能な仮想空間と位置づけられるんじゃないかなと思ってます。で、フォートナイト、ゲームとかですね、右側はフェイスブックから名前変えたメタですけれど、こういったところからですね、メタバース的なものって広がってきてるんじゃないかなと思っておりまして、とゲームや SNS からスタートしたですね、メタバースが今はですね、都市、街にもですね、活用されるようになってきたんじゃないかなと思ってます。でこのゲーム SNS の領域と都市とか産業っていう領域はですね、なかなか今まで、交わらなかったと思うんですけれど、ここがですね、融合するきっかけとなるところがですね、ゲームエンジンの活用なんじゃないかなと思ってます。これからのですね、街づくりにはですね、ゲームエンジンとか VR というものが必須の時代になってくるんじゃないかなと思います。でもすでにですね、河川、川作りにですね、アンリアルエンジンを使うと
という事例も出てきております。実際にこれバーチャル静岡のですねデータを使ってアンリアルエンジンの中のですねライブラリを使ってこういった木柵とか木とかですねブロックベンチなどをですね配置して仮想空間の中でですね河川の計画を作ってですねそれを地元の説明会とかに持ち込んで合意形成を図ろうというですね取り組みになってきております。本当にゲームエンジン優秀なのでと綺麗な高品位なんですね描写ができていて本当に実物と遜色ないぐらいのですね描画ができているということで非常にこの合意形成の迅速化とか意思決定にですね有効なんじゃないかなと思っております。実際に九州のですね地方整備局さんなんかはですねこの河川シムといいますけどゲームエンジンを使った取り組みというのが非常に進んできております。でこのゲームエンジンですけれど今年の9月にですねアンリアルエンジンをですね作っている、エピックゲームスと CAD メーカーのですねオートデスクが提携を発表ということで本当にゲームとですね、CAD ということで、街づくりのベースとなる CAD ソフトのメーカーが手を組んだということで非常に話題になりましたけど、本当にこういう時代になってきてるんじゃないかなと思います。でこのゲームエンジンですけれど実は静岡県庁内でですねめちゃめちゃこのゲームエンジン使うというものが流行ってきておりまして職員の中のですね自主的な勉強会も開催されていたりします。一部ですねこれうちのスタッフがですね作ったこれエピックさんのですねツインモーションという、これちらも無料のソフトを使ってですねバーチャル静岡の伝言データを使って、可視化しておりますので、ぜひご覧いただきたいなと思います。人とかですねそういったものも、簡単に配置できるところもポイントかなと思いますし天気やですね、時間もですね自由に変えられるというようなところも西伊豆のあたりですけど夕日が綺麗だと思いますね。こちら浜松のですねアクトタワーバーチャル市場が5000億円以上かはい、こういう動画をですね流したりすると公務員がですねゲームエンジンで遊ぶなんてけしからんみたいなお話をいただくこともお叱りいただくこともあるんですけれど、こういった遊びからですねイノベーションって生まれるんじゃないかなと思ってますし、ホイジンガーのですねホモルーデンスの中にもですね人間文化を遊びの中において発展してきたみたいな、文面がありますけれどやはりですね遊びから生み出されるインスピレーションって非常に大事なんじゃないかなと思いますし、遊びがないなら未来はないと言ってもいいと思いますので、そのあたりですね、多めに見ていただけると嬉しいなと思います。でバーチャル静岡もですねメタバースなのかというようなご質問もよくいただきます。でもバーチャル静岡はですねデジタルツインだと思ってます。デジタルツイン自体はですね2002年ぐらいからあった言葉じゃないかなと、主に製造業を中心にですね、使われてきた言葉ではあるんですけどデジタルツイン、本当に双子のデジタルデータですので、
縮尺1分の1の原寸の世界なんですね。縮尺1分の1の静岡県が、まあ、仮想空間にあるのがバーチャル静岡だと思ってます。でデジタルツインはですね、まあ、現実空間をそっくりそのまま双子としてまあコピーしたものですので、シミュレーションをする空間として使えるんじゃないかなと思ってますし、まあ、メタバースはですね、コミュニケーションをする空間なんじゃないかなと思ってます。ですのでバーチャル静岡はですね、デジタルツインの空間としてなかなか現実空間で、テストしにくいようなことをですね、バーチャル空間の中でトライアルをしてですね、その中で、検証をしたものをですね、現実空間に戻していくみたいなことが、できたらいいなと思ってます。最初の動画でもご覧いただきましたけど、バーチャル静岡のデータにはですね、高圧線とか電線も入っているんですね。でこういった上空の天群データというのも非常に重要になってくると思いまして、例えばこういった、これ経産省さんの資料ですけれど、将来ですね、空飛ぶ車とかドローン宅配が実現する街みたいなことでですね、綺麗な絵が描かれていますけれど、よく見るとこういった中に電線とか高圧線って描かれてないんですね。だけど日本の上空には電線や高圧線っていっぱいありますので、やはり本当に空飛ぶ車を実装するという時にはですね、そういった電線を回避していく、それもプログラミングしてオートで回避するみたいなことが必要になってくると思うんですね。まあ、そういったところにもデジタルツインのデータって重要なんじゃないかなと思ってます。でバーチャル静岡のデータですね、まあ、オープンデータにしていたところですね、スペインのエンジニアのパブロさんという方がですね、ユニティを使ったレーシングゲームをですね作ってくれました。パブロさんからですね、静岡県のデータを使った、まあ、どういうふうに使っているかというようなところをですね、動画でいただいているので少しご紹介したいなと思います。 Hello from Spain. I am Pablo. I am a civil and construction engineer and also I am a game developer. In this presentation, I will be talking about alternative uses of the LiDAR data, in particular the Shizuoka dataset, and to be used in video games. Hope you enjoy it.パブロさんがですね、一番最初のメールでですね、送ってくれた動画なんですね。今、車がガタガタって揺れたと思うんですけど、路面の当たり判定もちゃんと取れています。このままでもですね、かなりリアルな状況なんですけど、パブロさん納得いかなかったように、これ2回目に送ってきてくれた。最初のものと比べると路面のですね、鮮明度が全然違っているんですね。後ほどどういう処理をしたかというコメントもですね、パブロさんからいただいていますのでご覧いただきたいなと思います。でこれはですね、先ほどはスープラでしたけど、これはバスですね、山道をバスで走る様子みたいなことのデータも作ってくれたりしています。もうこれ元の天群データ、元天群データなんですけど、本当にもう実写とほとんど変わらないぐらいね。でパブロさんですね、天群の処理はですね、無料のソフトであるクラウドコンピュアとかですね、ユニティを使っていて、あとの処理にはですね、まあ、QGIS などもですね使っていただいています。でまあバーチャル静岡の G 空間のサイトって、まあ、日本語なんですけど。パブロさん苦労して見つけていただいて、まあ、ダウンロードして使っていただいてます。で MMS のデータですね、これよく見るとですね、まあ、ライダーでこう連続しながら撮っているとですね、継ぎ目が出てしまっているんですね。生データをそのまま見るとで、まあ、木の部分が白くなっていたりとか、電柱とかですね、標識なんかがですね、
ちょっと変なところに移ってしまうみたいなものがよくあるんですね。で、まあこれしょうがないかなと思っていたんですけど、まあ、パブロさんこれをですね、補正をする方法ですね、いろいろチャレンジをしてくれています。生データはこんな感じなんですね。継ぎ目があって、で処理するとこういうふうに滑らかな綺麗なデータになるということですね。最近のデータだとですね、路面の状況ってかなり表現が良くなってきているということでコメントをいただいていますけど、これでもまだパブロさんですね、納得いってないようで、日々いろいろですね、色の補正他に何かないかなということをですね、考えてはくれていてですね、何かいい方法を見つけると我々の方にご連絡いただくというようなことで日々チャレンジしてくれています。で、MMS のデータ、バーチャル静岡のデータ使っていただいた方はですね、分かると思うんですけれど、やっぱり標識とかですね、変な位置にですね、移ってきてしまったりとか、これって本当よくある現象かなと思ってます。で、やはりパブロさんゲームで使いたいので、まあなんとこういったところをですね、もっときれいに表現したいということで、まあパブロさんですね、の提案としてはですね、最初に通過した時の色の情報だけを使っていくみたいなですね、補足するやり方とかですね、本当いろんなチャレンジしてくれています。で、こちらもですね、昨年度のデータとかを、まあ、パウロさん見ていただいているんですけれど、この辺我々の方の提供するデータもですね、だんだんこうバージョンアップもされていてですね、まあ、色についてもですね、少し改良が加わっているという状況です。で、まあ、パブロさんすごいところはですね、ちゃんと自分でデータを作った後にですね、 Google のストリートビューを使って実際の色とか映像と比べてですね、遜色ないかみたいなところまでですね、確認してくれているということで、海を越えてスペインからですね、まあ、いつもデータ使ってるよということで、ご連絡いただいて我々の励みにもなっています。で、ゲームエンジンとですね、デジタルツインを融合するメリットって何だろうと考えたときにですね、やはり24時間いつでもシミュレーションが可能だということと、まあ、天候や時間のシミュレーションが可能ということに尽きるんじゃないかなと思います。実は我々の部署でですね、自動運転のプロジェクトもやっているんですね。で、静岡県の自動運転の特徴はですね、ダイナミックマップと言われるですね、自動運転用の高精度地図を作っているんですけど、その元データはですね、バーチャル静岡の天群データを使っているところなんですね。バーチャル静岡の MMS の天群データを無料で公開しておりますので、その無料のデータを使ってですね、安くダイナミックマップが作れればですね、公共交通のですね、まあ、高齢化による担い手不足とかの課題にですね、悩む公共交通機関のですね、手助けになるんじゃないか、自動運転の技術が役立つんじゃないかということで、プロジェクトを行っております。なかなか現実のですね、道路の中で自動運転をですね、実施するというのはなかなか法規制もあったりですね、難しい面もたくさんあるんですね。ですので、なかなかこう思うように開発が進まなかったりとかですね、本当の意味の地域実装に向けてはですね、課題が非常に多いと言わざるを得ません。本当に何か事故があるとですね、すぐに大問題になってしまいますし、そこから先になかなか進めないというような状況にもなってきてしまいます。まあ、もちろん事故を起こしてはならないということは、まあ大前提としてあるんですけれど、なんとかしてですね、課題を解決しながら前に進んでいきたいと思っているんですけど、そこにですね、やはり
ゲームエンジンとデジタルツインを融合したものみたいなものがですね、シミュレーションの空間としてあれば、まあ、仮想空間の中で自動運転の車を走らせて、そこからいろんなデータが取れたりとかですね、いろんなこう失敗を繰り返すということで、まあ、いわば本当失敗の先取りができるということが、まあ、メリットなんじゃないかなと思ってます。で実際にですね、まあ、エピックさんのアンリアルエンジンを使ったですね、自動運転用のですねシミュレーションソフトとかっていうところもですね、開発されておりますし、まあ、アンリアルエンジンだけではなくてですね、ユニティでも同じような、システムが作られていると聞いています。じゃあこれからですね、デジタルツインってどうなっていくのかというところなんですけれど、一つのアプローチの方向としてですね、街の記憶も記録していますと書いてますけれど、まあ、バーチャル静岡のデータっていうのは、その街のですね、デジタルアーカイブなんじゃないかなと思うんですね。でこういったですね、地域の、記録を点群で残す活動というものもですね、少しずつ始まってきています。例えばこれはですね、掛川市にある掛川城です。これはですね、空から、ドローンを使ってデータを取ってですね、下から地上型のレーザースキャナーを使ってます。で地上型のレーザースキャナーをお城の中もにもですね、持ち込んでお城の中のデータも取っています。パリのノートルダム大聖堂やですね、沖縄の首里城がですね、火災で焼失してしまいましたけど、まあ、そういったものをですね、事前に、天狗データとして取得しておく、まあ、まさにデジタルアーカイブをしておくということができていればですね、復旧に向けたですね、速度も上げれるんじゃないかなと思ったりしています。あとですね、こちらはですね、中銀カプセルタワービル、まあ、こちらもですね、黒川紀章さんのですね、設計によるもので、本当に長く親しまれてきたもので、まあ、自分も何度か見学に行ったことがあるんですけど、これ取り壊されるということで、これをクラウドファンディングになりました。で自分もですね、少しご支援させていただいたんですけれど、レーザースキャナーで撮ったり、フォトグラメトリーで撮ったり、まあ、ドローンで撮ったりということで、今考えられる天群取得のですね、技術を、まあ、本当総動員してハイブリッドのデータにしているということです。で、支援したもんですから、この中銀カプセルタワービルのデータをいただけたので、富士山のですね、山頂の万年雪の上にですね、中銀カプセルタワービルをですね、1分の1縮尺で置いてみたというのがこちらの動画ですね。これもツインモーションで作っています。まあ、これを見ると、やっぱ富士山大きいなと思いますけれど、まあこんなことでですね、1分の1縮尺同士のものをですね、富士山頂にこう招聘してみたりとかいうことで使ったりしてます。で天群データですけど、まあ、簡単に取れるようになってきたということで、 iPhone12 以降のですね、プロ、プロマックスにライダーが搭載されるようになってます、まあ、なりました。で今見ていただいているのが、シャチホコですけど、これ掛川城が今工事中で上まで上がれたので、iPhone のライダーとかでデータ取ってきたんですね。で今赤線の中に入っているのが、iPhone ライダーで取ったデータで、左側にあるのが実物のですね、シャチホコなんですね。実物のシャチホコの横に、AR で表示したというような事例になっています。でこの、iPhone ライダーのですね、データ取得をもう少しですね、まあ、ちゃんとというか、やっていこうという取り組みも進んでおりまして、モバイルスキャン協会の皆さんがですね、いろいろ検証してくれています。で、まあ、アプリのですね、検証もしてくれているんですけど、それだけではなくてですね、ちゃんとこのモバイル端末を使って、土木の、ちゃんとしたデータに使えるようなマニュアルもですね、作ってくれていて、
まあ、それのマニュアル自体もですね、オープンデータとして公開してくれていたりします。で、モバイル端末で撮ったものっていうのは、実はですね、厳密に言うと世界測地系、まあ、グローバルな座標がつかないんですね。で、ただバーチャル静岡のデータっていうのは世界測地系の座標がありますので、例えばじゃあ iPhone ライダーで撮ったデータの位置合わせにですね、バーチャル静岡のデータを使っていくみたいなやり方もあるんじゃないかなと思っています。こちらはですね、沼津の MMS のデータの、状況ですけど、ここに猫のですね、こうオブジェがあるんですね。これを実際 iPhone ライダーで撮って実際の場所に重ねているということで、まあ、本当により近くからで撮ったデータをですね、重ねていくみたいなことで、まあ、行政だけで天群データを取っていくではなくて、本当に市民参加でデータを取っていく、データルツインを作っていくという流れもこれからどんどん進んでいくんじゃないかなと思ってます。で、バーチャル静岡ですけど、今後どうなっていくのかというところを少しお話ししたいなと思います。まず3つのステップを考えています。まずはですね、プラットフォーム、天群の可視化ですね。バーチャル静岡って言ってますけど、実はバーチャル静岡がどういうものだっていうのを本当にカジュアルに簡単に見えるサイトって実はないんですね。オープンデータとして G 空間から公開していますけど、プラットフォーム的なウェブサイトって持ってないんですね。で、そういった意味だとですね、プラットフォームとしては東京都がデジタルツイン実現プロジェクトということで、本当に 3D のビュアーをちゃんと持っているんですね。だったら静岡県とですね、東京都と一緒にやったらどうかということでですね、協定を締結しています。東京都はですね、バーチャル静岡と同じ点の密度ですので、1平方メートルあたり16点以上のデータでですね、東京都全域のデータ取得を今年度からやっているんですね。静岡県は今まで天群データを取ってきたけどプラットフォームはないと。東京都はプラットフォームあるけど天群データはこれからだということで、じゃあ一緒にやっていこうということでですね、まあ、今東京都のプラットフォームには東京都のデータにしかデータしかないんですけれど、まあ、できれば今年度末にはですね、まあ、この中に静岡県の天群データも載っていくというような形でですね、サイトを作っていきたいなと思います。で、その中でですね、少し独自の、まあ、カスタマイズというかですね、より使いやすい、プラットフォームにしていきたいなということで開発を進めているのがあるので、ちょっとご説明します。バーチャル静岡のデータはですね、今 G 空間情報センターからですね、まあ、国土基本図図画ごとメッシュでダウンロードできるというご説明はしましたけれど、まあ、やはりですね、なかなかこう2次元の地図上をクリックしてデータを取るということでは分かりにくいという声もよくありますので、今度はですね、このプラットフォーム上からですね、今見ているエリアをですね、選択してダウンロードできるというような仕組みをですね、作っていきたいなと思っています。東京都と静岡一緒にやることでですね、まあ、目指すところ、まあ、創発効果って書いてありますけど、やはり東京都と一緒にやることのインパクトってものすごいあると思うんですね。で、まあ、波及効果として、まあ、こういったリッチな膨大なデータがですね、オープンデータとして誰でも使える環境のものをですね、広く周知して見ていただく、データもダウンロードでいただくことによってですね、さらに加速化していきたいなと思っています。で、まあ、一緒にやることで知見も共有できますし、本当に、デジタルツインのですね、プラットフォームとして皆さんにご利用いただけるようなことでですね、東京都と一緒にやっていきたいなと思ってます。ステップ2としましては 3D 都市モデルの作成ですね。こちら、国交省のプロジェクトプラトーがですね、非常に、日本全国のデータも作ったりですね、さまざまなユースケースを作ってくれてですね、大変盛り上がりも見せておりますけれど、このプラトーのシティ GML のデータをですね、まあ、今はですね LOD0 からだんだんこう、高度化していきながら作っていってるんですけれど、
天群データからですね、この 3D モデルを作るスキャントゥービームというですね、やり方が少しずつ普及し、少しずつですけど普及しつつあるんですね。で、静岡県はですね、天群データすべて取れておりますので、天群データから 3D 都市モデル CGML を作るというので、県下全域ですね、一気にやってしまおうということで、今年と来年にかけて2カ年でですね、データを作っていこうと思っています。で、これをですね、プラットフォームで見れるようにしていくんですけれど、今見ていただいているのはですね、これ 3D 都市モデル CGML のデータですけれど、このデータにですね、天群データがちゃんと重なると。で、天群データの後ろにですね、 3D のモデルが控えているというようなことにしてですね、見た目は天群だけど、その天群を押すと属性情報が見れるというようなですね、仕組みを作りたいなと思ってます。ちょっと分かりにくいので動画にしてみましたけれど、ちゃんとこうスケールがついていてですね、透過度を設定できるようになっているんですね。ですので、天群取れているので、基本はこの天群をメインで出しておいて、気になる建物とか知りたい情報があれば、そのあたりを押すとですね、ちゃんと裏側に 3D 都市モデルが隠れているというような形のですね、データの使い方をしたいと思っています。それでですね、建物だけではなくて、土木施設ですね、公共インフラ、道路、橋梁とかですね、堤防とか、そういったものをですね、 3D 都市モデル化してですね、それに同じように属性情報を付与していきながら、施設管理のベースに使っていきたいなと思っています。で、余談ですけれど、天群データの取得密度によってですね、この地形のですね、モデルっていうのが結構精度が変わってきます。プラトーも使っている、地表面のデータですね、これ5メーターのメッシュのデータになってます。右側ですね、バーチャル静岡のデータですけど、50センチのメッシュを公開、オープンデータとして公開しています。で、これどういうふうな違いが出てくるかと言いますと、やはりですね、5メーターのメッシュでは、やはりこう地形の、精度がですね、結構なんですかね、アバウトなところもありまして、この場合はですね、車が潜ってしまうとか、こちら人が宙に浮いてしまうみたいなことがありますので、やはり5メーターのメッシュでは、デジタルツインのですね、ベースのデータとしてはちょっと粗いのではないかなということで、50センチのですね、メッシュのデータを公開していくことによってですね、より本当に仮想空間の中でも現地にぴったりフィットしたデータになってくるんじゃないかなと思ってます。で、3つ目としてはですね、電子基準点の整備をですね、していこうというものになります。令和3年からですね、3年度からですね、国土地理院がですね、民間が作る電子基準点もですね、認めていくというような登録制度を設けてくれているんですね。で、こちらはですね、静岡県、県がですね、アンテナとか最初の、イニシャルコストをですね、負担するということで、静岡県測量設計業協会とですね、協定を結んでですね、測量設計業協会の社屋の上とかにですね、アンテナを立てていただいて、そこから半径20キロぐらいはですね、本当に水平の精度が20ミリで、高さ30ミリというですね、高精度な測位ができてきますので、これをですね、県下全域に網羅していくことによってですね、携帯の電波さえ入れば高精度位置測位ができるというような環境整備もですね、作っていこうと思っています。デジタルツインの空間にプラスしてですね、高精度の測位環境も整えるということで、リアルと、バーチャル世界をですね、つないでいこうというのもですね、バーチャル静岡構想のですね、一環としてやっていきたいと思っています。静岡県とすると、天群データ自体ですね、本当に原始的なデータの集まりでしかないんですけど、いろいろなものことにですね、使える価値のあるデータだと思っております。
で、自分も好きなアラン・ケイさんの言葉ですね、未来を予測する最良の方法は未来を作り出すことであるということで、コメントがありますけど、本当にですね、これから思いもよらない本当にイノベーティブなことが起こってくると思うんですね。で、そのためにもですね、静岡県はオープンイノベーションの場と機会の提供ということで、フィールド提供やですね、規制緩和が必要なところは県も汗をかきますし、地域との合意形成が必要なところもですね、我々が支援していくということでですね、取り組みを加速化していきたいなと思いますので、ぜひ静岡のバーチャル静岡の取り組みにですね、興味を持っていただいて、一緒に何かやってみたいというような方がいらっしゃればですね、本当にお気軽にですね、私杉本までご連絡いただければなと思っております。ということで時間になりましたので、静岡県のですね、バーチャル静岡構想についてご説明をさせていただきました。皆さんありがとうございました。本セッションは終了となります。セッションの聴講ありがとうございました。次のセッションページへとご移動いただき、引き続き XR 会議をお楽しみください。